在地ここで今中庭に、うん、中庭も広いですよ。街もちょっとずつ移り変わってるんですね。今ここに見て一番端というのか見ますけど、いわゆる御所だと思われてるここですね。でこの碁盤にずっとこう筆のお屋敷がずっとあったりして、まあ残ってるのは残ってるのは復元ですけど。簡易の宮しかないぐらいしかないですね。非常に貴重な資料だと思います、昔の京都御所二条城もちょっと上って言うんですか、あってちょっとずれてるんですね。だから二条城あたりのちょっと裏手の方が昔のとこなんですけど、まあ火事とかで燃えちゃってるんで映ってるんですね、少しね。こっちにちょっと映って二条城がまあ分、そこの起点みたいな感じですかね。Thank you.